ねえ君、この辺りに扉はない？扉って言ってたよね。まさかはあ！君はなぜ？閉じなきゃいけないでしょここ。人の心の消えた寂しい場所に後ろ戸は開くんだ。後ろ戸からはスズメ災いが出てくる。好き。お前は邪魔。なんだこれは。嘘でしょ。ちょっとソータさん。君についてこられても困るんだよ。そんなこと言ったって椅子じゃん。え、猫を探して九州から？今からたくさん人が死ぬ。ソータさん、待って。スズメさん、君が鍵をかけろ。頼む、俺にはもうできないんだ。そうとしくじったんだな。あなたは怖くはないのか？ソータさんのいない世界が私は怖いです。忘れられるわけない。絶対に助けに行く。あいつは自分の扱いが雑なんだよ。あんたはなんか大事なことをしちょるような気がする。お返し申す。お返しします。いってらっしゃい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 。行ってきます。